あのこの太刀がある、ここで持ってもらうということで、冷たく冷やしたお酒でもやっぱり手で触るわけでの温度がやっぱり変わりにくいっていうのもありますし、あとやっぱりこれ自体がやっぱり香りをやっぱり楽しめる風になってますんで、まずこの香りですね、お酒があってこの近づけてた時にこの香りの飛び方っていうのがすごく上品な飛び方っていうか綺麗に飛ぶのもありますし、弊社のお酒自体がすごく柔らかいタイプのお酒なのですから、やはりこのここら辺の薄口ですね、グラスのところの薄口なところがやっぱりこの下に当たった時にすごくなんて優しい感じに当たりますんで、香りとこの下に当たった優しい感じとスルッとお酒が入ってきて引き込んだ時のやっぱり感じが非常にバランスがいいと思いますんで、今回こういうワイングラスを使ってやっていただくっていうことで、ちょっとやっぱり和食に比べると濃いタイプの味わいになっておりますんで、こういう日本酒をチョイスするときにはイタリア料理とか、チョイスするときにはちょっとやっぱりその酸っていうですね、酸っぱい酸じゃないんですけれども、はい、そういうお酒の中でもその酸味がすごく綺麗な酸が出てる、日本酒をチョイスしながらこういうイタリア料理っていうのを食べていただくと非常に合うんじゃないかなと思います。食中酒だったら僕はやっぱり純米かながいいかなと思うんですね。やっぱり味わいがあるっていう、やっぱりどうしても味わいが、日本酒好きなんですから味わいがやっぱりあって、旨味がある、米の旨味がやっぱり欲しいなっていうのがありますので、食中酒はやっぱり純米で飲んでいただきたいし、食前ぐらいの、食中から食前のところだとやっぱりそれ大吟醸とか、香りがやっぱりすごく立って、よくさらっとすごく軽いタイプを食前に飲んでいただいた方がいいのかな。美味しいですね。ホーライスはでも美味しいですよね。本当に。でもそんなに美味しいお酒が日本にとどまってるのはもったいないと思います。美味しかった。最高。美味しかったね。飲みやすいお酒が多かったです。皆さんのおかげで常連さんが常連さん、まあミキか枝になり、皆さん来ていただいて本当に大盛況で終わりました。どうもありがとうございます。じゃあねー。今日楽しかったー。